来た。よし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 。ああ、なんとか来たよ。った。まだ起きないです。今日も贅沢言えない。いやー、皮一枚。しょう。仕事ぐらいでしょう。
下だと思うけどね。本当に4頑張れ。よっしゃー。いや、さっきよりいいじゃん。2キロぐらいか。よかったよかった。そう思ったよりよかったな。よっしゃー。危ないとこでしたね。